いよいよね。今日の彼のスケジュールはどうなってる？1限から5限、朝からみっちり詰まってます。1限開始時刻は0850、今から21分後です。ギリギリね。ではこれより MR 作戦を開始するわ。シンジ君、絶対に起きるのよ。起床アラート、発動準備。了解。スヌーズ間隔は1分に設定。携帯バッテリー残量は 100%。 第1第2カーテン開け。ラジャー、起床アラート、5秒前、4、3、2、1、アラートオン。シンジ君、頼むわよ。うっさいな。美里さん目覚ましになってますよ。指示応答なし。ノーパルス神経接続に異常です。脈拍基準値より低下45。拡張気圧は75。低血圧を確認。ターゲットの MRI データからレム睡眠を感知。このままでは目覚めません。こんな時に作戦をシグマに移行しろ。しかしそれは。構わん、やれ。了解。作戦をシグマに移行。バケット発射台用意。動力システム異常。冷静状態異常なし。安全ロック解除。発射位置固定取り。末端運動神経に伝達。発射開始まで残り5秒。3、2、1、発射。ターゲットに生命活動の反応あり。脳波にアルファ波を観測。覚醒してます。脈拍70、正常値内。ターゲット起床します。なんだよこれ。こんなのないよ。ここまではシナリオ通りか。ああ。どうして僕だけこんな目に。時間がないわ。ターゲット一回誘導へ急いで。ターゲット一回移動。第二次フェーズルーティン突入。洗面所へ到着。上水道制圧問題なし。バルブオープン。水出ます。水温296ケルビン、適正温度です。続いて対顔面用洗浄クリーム発射。泡立て異常なし。洗顔開始。レイ、聞こえる？ターゲット45秒後に地点エリに到達するわ。サポートお願いね。了解。続いて対波用研磨装置作動。機種は歯科医がおすすめする歯ブラシ第17位、デンタルガムです。上水道水質安定問題なし。洗浄水確保。ブラシコード45、やや固めです。研磨台ベースト。ブラシ移動開始。作戦をキッチンフェーズに行こう。レイ、シンジ君を救ってあげて。キッチンコンロシステム立ち上げ開始。野菜センサー感度良好。炎感センサー温度感センサーともに異常なし。換気フィルター。蒸留加熱防止装置作動。回転数は 2500rpm を維持。点火プラグに問題なし。いつでもいけます。強化力バーナーにフライパンをセット。ガス点火。火力調節分秒出力最大へ。1500万ジュールパワーで固定。インジケーター確認異常なし。アルトバイエル用意。装填数6本、正常値です。蒸留油投入。続いて第一次鶏卵投入準備。地球の自転による落下地点誤差修正。X 軸方向にプラス 0.0005mm 修正。照準調整完了。発射。早くしないと焦げつくわ。間髪入れずに第2波行って。第二次鶏卵投入。照準合わせ完了。発射。ターゲット洗顔終了。地点 L に誘導。着衣乾燥開始。服装パターン EDL を導入。ラジャー、鶏卵にタンパク質の変性を確認。アルトバイエルの出撃要請。アルトバイエル不時着準備。アルトバイエルフェンダー発射。すぐ閉じて。完璧ね。ターゲット地点 L に到着。運搬急いで。チームにお任せ。ありがとう荒波、いただきます。ターゲット捕食を開始。うん、荒波とっても美味しい。ターゲットの脳にベータ波を観測。100、急激に増加しています。パターン青、体内に人の存在を確認。排便中枢に電気信号受信。自動体外排除システム作動。腹筋の緊急収縮を確認。肛門にも同様の反応が出ています。大腸の過剰伝導運動を確認。大腸の内圧上昇、基準値大幅に超えています。やむを得ないわ。行動パターンを D に。シンジ君聞こえる？
直ちにレストルームに行って。これだ、美里さん。僕にはできないよ。言うことを聞いて。これは命令よ。やっぱり僕じゃ無理なんだ。時間通り投稿するなんて。高温圧上昇。もうこれ以上は危険です。また漏らすのか。そうだよ。どうせ僕にはできこないんだ。現時点をもってターゲットを学校から退学。いいかい。子供の排便に付き合う暇などない。あいつの代わりなどいくらでもいる。待ってください。彼は逃げずに投稿しようとしました。彼が行かないと言わない限り彼に託すべきです。漏れちゃダメだ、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 漏れちゃダメだ。外出予定時刻まで残り1分を切りました。もう間に合いません。内高温活躍菌蒸発。腸内環境汚染度 99%。 ダメです。今すぐ排出しないと。行きなさい、新次君。誰のためでもない、自分自身の願いのために。真珠、よくやった。真珠君、あなたのおかげで便座インパクトは阻止されたわ。ありがとう。真珠君、よくやったね。おめでとう。真珠君、おめでとう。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 真珠君、おめでとう。はい。